マーシャルです。よし、じゃあ安全運転で行ってきます。どうも、トゥインクルライダーズチャンネルです。こんばんは。今日は私一人で今日のチャンネル動かしていこうと思います。よろしくお願いします。ちなみに名前はゆみです。よろしくお願いします。今日は私の愛車 GS ちゃんの排気音で夜にかけるを作ってみようという企画です。誰か拍手とかしてほしい。はい、夜にかけるって皆さんご存知ですかね。すごいスタイリッシュな曲なんですけど、それを排気音で作ってみるという企画です。はい。その曲を、バックに私のナイトツーリングしている動画も流させてもらえたらと思いますので、ぜひ見てください。
以上、私のナイトツーリングでした。いかがでしたか？もし今後こんな企画があったらいいななどありましたら、ぜひコメント欄にコメントお願いします。今日もご視聴いただいてありがとうございました。そんな俺の笑ってる。これ絶対騙されてる。いや、いいって言うてるじゃないですか。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録とグッドボタンお願いします。